こんにちは。パソコンスイスイの古城です。本日はですね、インスタグラムをちょっと見ておりまして、最近、お笑い芸人のかがやの加賀さんのインスタグラムをよく拝見してますんですが、あの方、コダックのカメラをニコンか、ごめんなさい。ニコンのカメラをお使いになられてて、とても写真が綺麗で上手だなと思いながらよく見ております。主に芸人さんの写真をよく撮られてるんですけれども、とても、いい切り取り方もされてますし、すごく詳しく上手に撮られてて、いい写真ばかりですので、もしカメラ好きな方、一度ご覧になってみたらいかがでしょうか。今日はそんな感じでございます。